無能発言高木豊氏、辛辣コメントで栗山監督に言及。高木、栗山秀樹監督はラーズ・ヌートバーと心中する気なのかなと思いました。確かに守備と肩はいいですし、早球のコントロールもいいのですが、打率や出塁率が低いので、一番に置くには抵抗があります。ただ、ヌートバーを呼んだ理由は使いたいからだと思うんです。日本人選手の方が細かいことができたり、力量もわかっていて使いやすいはずなのですが、それでもヌートバーを招集しているのはそういうこと。よっぽど悪かったら途中で変えるでしょうが、最初から外す選択肢はないはずです。高木さんがオーダーを考えると、一番は誰になりますか？高木山田哲人です。山田は調子が悪い時でも、一番に入っている時は比較的に気分よく打席に入っている感じですし、過去の大会でも一番で結果を出しています。昨シーズンは成績が悪かったですが、今年は足の状態も悪くないと思うので。敬遠されるの考えたら一番大谷やろ。こいつの YouTube ってネット記者しか見てないだろ。日本人の方が打ってねえのが悪いんだろ。ヌーちゃん頑張れ。無能で草。出塁率が低いって去年の山田とヌートバーの成績を見てないんか。この取材受けた時は山田がここまで劣化しとるの知らんかったんやろ。ヌートバーのセンター返し気持ちよすぎだったな。メジャーのレベルがわからなくても解説とか何言っても信用できなくなるよな。チャンネル登録よろしくお願いします。